イ、念願のロンドン出動おめでとう。えみちゃんとみくも応援頑張るので、愛も悔いのないよう思いっきり楽しんでね。取るぞメダル、頑張れ日本。昨年は後輩のために宮城県で水泳教室を開いていただき本当にありがとうございました。オリンピックでの北島選手の3連覇期待しています。北島選手、先日は気仙沼に来ていただきありがとうございました。オリンピックでも金メダルを取って、また流行語大賞になるようなセリフを一言言って日本を盛り上げてください。また気仙沼に金メダルを持って来てください。お願いします。あら、なんだね、大きくなってもうちょっとだから頑張んねえとダメだよ。期待してっかんない、みんなで応援してっから金ピカもらってきて、せったら負けんなよ。4年前の選考会では同じ会場に私もいて、私も応援してましたが、悔しい思いをお互いしましたね。やっと掴んだ夢ですので、自分がですね、今までの4年間の思いをすべて、その1本のレースまた込めてですね、ぜひ一番いいパフォーマンスをオリンピックでできるように、頑張ってください。初めてのオリンピックで、緊張はあるかもしれないけども、今までやってきたことを信じて、思いっきりレースをして、とにかく悔いの残らないレースをしていこう。そうすれば、日本新記録決勝、そこでまた世界の、強豪の選手たちと一緒に、レースをすることができるから、とにかく思い切ってレースをしよう。